の実終点です。13番乗り場到着の電車は回送電車として車庫に引き上げます。ご乗車にはなれませんのでご注意ください。環状とともに新間宮弁天町西九条大阪方面ご利用のお客様、向かい側のホーム14番乗り場の電車をご利用ください。まもなく14番乗り場から環状外回り新間宮弁天町西九条大阪方面行き発車をいたします。ドアが閉まります。ご注意ください。ドアが閉まります。ドアが閉まります。ご注意ください。12番乗り場、停車中の列車は、